こんにちは。見る要塞のけいこです。今回お届けするのは、デザインはここから始まるトップスの基礎編です。自分で自由にデザインを作っていくための第一歩です。前回はミニボディで原型を作りました。原型とは体にフィットしている型紙のことでした。今回は原型から様々なデザインを作るための考え方をお伝えします。デザインの鍵はダーツです。ダーツとは布の余りを畳む場所のことです。この布の余りをどこに持っていくか、どのように使うかで様々なデザインを生み出すことができるんです。では早速見ていきましょう。これは前回の原型から作ったトップスです。今回はウエストのダーツは省いておきます。この袖ぐりをアームホールと呼びます。そしてここにあるダーツをアームホールダーツと呼びます。このダーツを別のデザインにしてみたいと思います。こちらも前回の原型から作ったトップスですが、アームホールダーツは畳んでいない状態です。アームホールに布が余っています。この余りの部分をギャザーにしてみたいと思います。布の余りがギャザーになりました。こちらも原型から作っているので体型にぴったりフィットしていますね。今度は襟にデザインを作ってみたいと思います。まずダーツの移動をします。ダーツの移動には原型を使います。洋服は基本的に左右が対称なので半身で考えます。襟にデザインを作りたいので、まずダーツを襟に移動します。襟からバストポイントまで切り込みを入れます。アームホールダーツを畳むと襟が開きます。ダーツを襟に移動できました。図で見るとこんなイメージです。こんな風にダーツは移動させることができるんです。実際に縫ってみました。襟ぐりにダーツが移動しました。これをネックダーツと言います。アームホールにあったダーツが襟ぐりに移動しました。こちらも体にフィットしていますね。ではダーツを別のデザインにしてみたいと思います。こちらはネックダーツは畳んでいない状態です。この余りを畳んで端だけ縫うとタックになります。タックを逆にするとまた雰囲気が変わりますね。ギャザーも作れます。次は肩にデザインを作りたいと思います。ダーツを肩に移動します。ダーツを肩に移動させることができました。これをショルダーダーツと言います。
こちらもダーツを別のデザインにしてみましょう。こんなこともできます。次は脇にデザインを作りたいと思います。ダーツを脇に移動します。ダーツが脇に移動しました。これをサイドダーツと言います。こちらもダーツを別のデザインにしてみましょう。最後にこれまで平面でお伝えしてきたダーツの移動を立体で見てみましょう。こちらに半身だけダーツを畳んだものを用意しました。こちらは何もしていない状態です。ここを畳むとネックダーツ、肩を畳むとショルダーダーツ、袖ぐりを畳むとアームホールダーツ、そして脇を畳むとサイドダーツ。ダーツの移動を立体で見るとこんな感じです。今回はここまでです。皆さんも気に入ったデザインの服がどんな風に作られているか改めて見てみると楽しいですよ。デザインはここから始まる次回の動画はスカート基礎編をお届けします。それではまたお会いしましょう。